Just gonna reshoot this again. I looking at how long this game is, I don't think we're probably gonna be finished end of the week, probably. I would hope so before I go back to work. Like, once I go back to work, it's probably gonna be less time for streaming, probably 2 hours a night or something. Though I do want to stream more, just because, like, it helps me go through my backlog and, you know, not be lazy with some of these games. So yeah, let's proceed. Okay, I need to check 1 second. If my Elgato is not functioning again. もう少しだけ待ってください。せっかくのいい天気だから、この子にたっぷり日を浴びさせてあげたいのです。お前は戦うな、ユージオ。カーディナルの探検を確実にアリスに刺すことだけ考えるんだ。
彼女の攻撃は俺が体を張ってでも止めてみせる。でもアリスの衝撃をかわさずに受けてそのまま拘束するから、すかさず探検を使え。いいな。とうとうこんなところまで登ってきてしまったのですね。お前たちは万が一地下牢から逃れることがあっても、バラ園に待機させたエルドリエ一人で十分に対処できると私は判断しました。しかしお前たちは彼を打ち破り、天末の人気を携えたユソルバート殿、そしてファナティオ殿までも切り伏せて、この雲上庭園の土を踏んだ。So I did manage a, workaround. I had to route the audio through the game capture software. Just so I can hear it on my headphones and the stream can hear it as well. やはり剣で聞くしかないようですね。いいでしょう。それがお前たちの望みならば。しまった。やばいぞ。あの剣まさかもう完全支配状態なのか。私を愚弄しているのですか。抜刀もせずに走り寄るのだ。今の攻撃は警告、持てる力を出し尽くしなさい。誉れある聖豪騎士殿に対し集権しきり。いいでしょう。いざ尋常に参る。Hey!
Man, that last strike is always, it's so cool. I forgot what it's called. Virgil does it too.友情は今頃と考えてみると、彼と出会ってからの2年間で一緒にいる時はそれが当たり前。アンダーワールドを取り巻く問題を全て解決し、アスナやリーファークラインたち、その瞬間が待ち、何をニヤニヤし、いやーちょっと、それであのようなゆるこの石棚か、壁登りの方はハーケン得意げ、このか、ま、君物質どちら、お前、私に話すよ、話しなさい。構わないよ。なぜそんなことを言う、君の中には聖号騎士の責務のこと、その通り、君の最初の記憶はとかなんとか話しかける場面だろう。それは聖号騎士はいつかダークテリトリーの邪悪な者どもを打ち滅ぼし、私の両親や兄弟たち、アドミニストレーターの言ったことはほんの一だが、それをしたのはステイシア神じゃなく、君がこの人の世界で人の子として生まれ育った、ありえません、しているんだ。なぜなら君たちには自分と、そうだ、君は俺と忘れるはずがありません。でも聖号騎士、
ディソルバート新性質セブンは君の自分の手で北部辺境のルーリットの村からレッ。ルーリットの村、それが私の、つまり私がか。君の本当の名前はアテノ山脈にほど近いルーリットという村で、君が教会に連行されたのは8年前。君はユージオと二人で洞窟を抜けた先に、つまり、うん、君が、いや、アリス、君のザンセルカ、お姉さん思いのいい子だ。セル、思い出せない。顔も私の口が。アリス。何度も言う。本当なのね。アリス。Come on。取り出すには、まだお、しかし。なあ。We're fighting。一つ、それはこの体に本来のあり、そして物陰からほんの一つセルカの、ああ、記憶を復元する。わかりました。私アリス。これはアリス、何も考えるな。君に起きている現象は右目に痛みをそのまま考え続けると。ひどい。これを、いや違うと思え。この世界を作り、私たち聖号騎士が神を信じて、私から家族の妹の思い出を奪い、その上このような封印すら施して復讐を強要するなんて、私は人形ではない。確かに私は作られた存在かもしれない。でも私にも意志はあるのです。私はこの世界を、世界に暮らす人々を守りたい。家族を守りたい。それが私の果たすべき唯一の使命です。アリス、キリト、Oh my god. Really? Can I skip it? Saikoshisai, Administrator. そして名を持たぬ神よ、私は私のなすべきことをなすために、seems a lot better. Yeah. Oh boy.ここは、この鎖を…嫌だ、お前、汗びっしょりじゃないですか。ひどい。右目の封印が解け、気を失…そして…あの…なんだよ、あれ…先ほどはその…なあ、あれはメス…それに…冷静…いい…いいえ、失われた目をソルスが登る…なら…鬼物神聖力、痛みはまだ残っていますし、どちらも戦えないほどの問題ではありません。それに私が長年信じ…わかった。そういえば、あのゆ…な、どうして…なぜなら、この95階が再び内部に戻りうる唯一、つまり、もし先に到達し…なるほど。念のため…そうだな。システムコール、アドヒアポゼッション、オブジェクト ID、ダブ、青バラの剣の固有 ID をサーチした。下だ。そのようで。じゃあ、悪いけど急ぐぞ。私が先に立ちましょう。そうだ。何でしょう。確か、氷協会のこんな高いところまで到達しても。実のところ、私た96階から上には、元老。へぇ。近畿目録です。人海、そして、近畿に触れるものが2日前。私が北セントリア集権学院に、お前元老院から指令が発せる。なるほどな。それってつ、でも
用心深いアドミンストレーターがよくそんな高い権限を与えたもんだな。それとも元老たちも整合騎士…記憶の話はやめてください。ごめん友情もだといいの。まさか大丈夫か。問題あり…行くぞ。Nice. Kind of sucks. I think since I like use it as a combo finisher, I can probably squeeze in something else. Ah!
still confused on what it does. Okay, so I guess it's not. Holy shit. Not that. No. This one's pretty good. Well, it's plus one, I guess, so it's not a. I guess I can just use Evil Vow Bloodline, so... I guess that backdash slash is the most optimal. Save. That's good. If I remember correctly from the show, you fight Yujiro. アリス、なぜ邪魔をする。バカ野郎、手を出すな。君と勇者は
共にルーリットの村で育った幼馴染だ。そんな二人を戦わせるわけには。ユージはアリスに関する記憶を奪われたとは考えるべきでしょうか。ああ、そう思う。最高司祭はシンセサイズの秘技でユージオが最も大切にしている人の記憶を奪ったはずだ。ですが彼は私を見ても何の動揺も示しません。でもだとしたらユージオは一体誰に関する記憶を奪われたんだ。それを二人で確かめましょう。ただ目にするのではなく、剣を交えることでユージオの奪われた記憶を刺激できるかもしれません。ああ、分かった。二人でユージオの目を覚まさせよう。あの人のために。俺もお前に負けるわけにはいかないよ、ユージオ。約束しただろ、最後までお前と一緒に塔を登るって。メイクアウト。前にルーリットの村で見た。まさか俺とユージを。ハリスは知らない。知りたくない。ユージを。なあ、そろそろ戻ろうぜ、バレちゃうよ。まだ大丈夫よ。もう少し、もうちょっとだけ、ね。なんだ、二人とも朝から見かけないと思ったら、こんなとこにいたのか。一体何をやってたの？バレちゃったわね。三日ばかり早いけど、ですよ。誕生日おめでとう。これ、僕に、こんなすごいもの。お前の兄ちゃんが持ってるみたいな本物には負けるけど。でもこいつは、雑貨屋に売ってるどんな木剣よりもすげえんだぜ。ほんとだ、これ、兄ちゃんの剣よりも重いよ。すごいや、僕、大事にするよ。ありがとう、二人とも。嬉しいな、こんな嬉しい誕生日の贈り物、初めてだ。おい、泣くなよ。思い
出したよ。ユージよ、俺たちが出会ったのは2年前。あのギガスシダーの前じゃない。もっと昔、幼い頃に俺はルーリットの村で大切な幼馴染と同じ時間を過ごした。ユージを、そしてアリスと。なぜこんなに大切な記憶を俺は忘れていたんだ。北の洞窟への冒険も、アリスが禁忌を犯した瞬間も、そしてあの時、アリスが聖豪騎士に連れ去られる場所に俺もいたんだ。お前だけのせいじゃない。お前だけの責任じゃない。アリスを取り戻す、それはユージオと俺二人の目的だったんだ。やっぱり俺はお前と出会うためにここへ来たんだよ、ユージオ。キリット、アリス、ユージオ、思い出したのか、ユージオ。ああ、僕も思い出したよ、ユージオ。キリット、リリースリコレクション。ユージオ、なんで。ごめんよキリト、アリス、僕を追ってこないでくれ。ユージオ、this is almost done, or no, it's just 6 chapters, just this 1-5.私の花たちでは破壊できない。防御に徹してもそう長くは持たないでしょう。つまりその間に俺たちがチュデルキン本人を攻撃するしかないってことか。その通りです。10秒、どうにかして防ぎます。キリト、ユージ、その間にチュデルキンを撃ってください。Round 2。花たち。
奴の目を。わかった、ディスチャージ。ゲータお気をつけください。まさか回復を。片付けるだけよ、見苦しいから。なんということ。Oh. Here's the fidget spinner. まあ、退屈なショーではあったけれど、それなりに意味のあるデータも少しばかり拾えたわね。イレギュラーの棒や詳細プロパティを参照できないのは非正規婚姻から発生した未登録ユニットだからかなって思ってたんだけれど、違うわね。あなたあっちから来たのね。向こう側の人間、そうなんでしょ。そうだ。とはいえ俺に与えられた権限レベルはこの世界の人たちと全く同等で、あなたのそれには遠く及ばないんだけどな、アドミニストレーター。いや、クイネラさん。図書室のちびっこがつまらない話をあれこれ吹き込んだようね。それで坊やは一体何をしに私の世界へ転げ落ちてきたのかしら。管理者権限一つ持たずに。権限はなくても知っていることは少しばかりある。へえ、例えば。くだらない昔話には興味ないわよ。なら未来の話はどうだ、クイネラさん。あなたはそう遠くない未来にあなたの世界を滅ぼす。私が？私の可愛い人形たちを散々痛めつけてくれた坊やじゃなくて、この私が滅ぼすの？そうだ。なぜならあなたの過ちはダークテリトリーからの総侵攻に対抗するために聖豪騎士団を作り上げた。いや、作ってしまったこと、それ自体だからだ。いかにもあのちびっこが言いそうなことね。いっそ不憫だわ。そこまでして私を追い落としたいあの子も、うかうかとそれに乗せられた坊やも。お言葉ですが、最高司祭様、来るべき闇の軍勢の総進行に現在の聖豪騎士団では抗いきれないとお考えだったのは、騎士長ベルクーリ閣下も副長ファナティオ殿もご同様でした。そしてこの私も。無論我ら騎士団は最後の一騎までも戦い抜き散り果てる覚悟でしたが、しかし最高司祭様には騎士団亡き後無垢の民人を守る手立ては終わりだったのですか。よもやお一人でかの国の大軍勢を滅ぼし尽くせるなどとお考えだったわけではありますまい。クイネラさん、あなたは管理者権限を持つ最高司祭だ。だがいくらあなたでも過去を好き放題編集できるわけじゃない。あなたもまた人の子として生まれ育った一人の人間であるという事実は決して消去できない。人間ね。向こう側からやってきた坊やに言われるとなかなかに複雑なものがあるわね。つまり坊やは自分の方が偉いと言いたいの？
アンダーワールド人ごときが生意気なってってことかしら。いやいや、とんでもない。大元のところでは同じ魂を持つ人間であることに違いはない。俺が言ってるのは、あなたも人間である以上完璧な存在ではありえないってことさ。聖護騎士団が反壊した以上、もし今ダークテリトリーの総侵攻が始まったら人界は滅ぶぞ。あなたがこれまで苦心して維持、あるいは停滞させてきたこの世界は容赦ない破壊と暴力にさらされる。それを見た向こう側の者たちはこう思うだろう。今回は失敗だった、また最初からやり直そうってな。さすがに愉快ではないわね。この世界が私の知らない何者かに意のままにされるただの箱庭だなんてはっきり言われるのは。でもそれならあなたたち向こう側の人間たちはどうなのかしら。自分たちの世界がより上位の存在に創造されたものである可能性を常に意識し、世界がリセットされないように上位者の気に入る方向へのみ進むよう努力しているの。そんなはずないわよね。戯れに世界と命を創造していらなくなれば消し去ろうなんて連中だもんね。そんな世界からやってきた坊やに私の選択をどうこう言う権利があって、私はごめんだわ。創造神を気取る連中におもねって存在し続ける許しを請うなんていう惨めな真似は。ちびっこに昔話を聞いたなら坊やは知ってるはずよ。私の存在証明はただ支配することのみにある。その欲求だけが私を動かし、私を生かす。この足は踏みしだくためにあるのであって、決して膝を屈するためではない。ならばあなたはこのまま人界が蹂躙されるに任せ、民なき国の支配者として名ばかりの玉座で一人滅びの時を待つつもりなのか。私はこのアンダーワールドをリセットさせる気はもちろん、最終負荷実験さえも受け入れるつもりはないのよ。そのための術式はもう完成しているの。喜びなさい。誰よりも最初にあなたたちに見せてあげるから。本当のことを言うとね、騎士団はただのつなぎだったのよ。真に私が求める武力には記憶や感情はおろか、何かを考える力すらもいらない。ただひたすらに目の前の敵をほふり続けるだけの存在であればいい。つまり人間である必要はないの。何を言って。愚かな道化だったけれど、チュデルキも少しは役に立ったわね。長ったらしいこの術式を最後まで組み上げる時間を作ってくれたんだもの。さあ目覚めなさい、私の忠実なるしもべ、魂なき殺戮者よ。リリースリコレクション。これはまさかありえない。同時に複数の、しかも30もの武器に対してこれほど大掛かりな完全支配術を使うなど、術の断りに反しています。これこそ私の求めた力。永遠に戦い続ける純粋なる攻撃力。名前はそう、ソードゴーレムとでもしておきましょうか。剣の自動人形。さあ戦いなさい、ゴーレム。お前の敵を滅ぼすために。To be honest, it's like the centipede or... Or no, it's like a spider-like mechanic. Oh, golem. So like... Not the most... I don't know. I hate that design, honestly. It's like super overdone. And I'll overpower it again. Huh?
I'm just gonna grab some water. 残念だわ。よく使えるお人形だったのに壊さなきゃいけないなんて。さあ、反逆の騎士アリスを殲滅なさい。アリス！ここまでとは。あれは私たちに勝てる相手でも。大丈夫だ。俺たち3人なら勝てるはずだ。ああ、行くよみんな。これは探検を使うのよ。誰ですか？あなたたちの味方よ。早く探検を床の昇降板に差しなさい。ですが、このままでは二人が。時間は私が稼ぐから急いで。Where the fuck is the spider? Alright, this is, I guess this is the problem. Like, I didn't watch the show. So, I don't know who the fuck this is. Kirito.この方は一体。名前はカーディナル。200年前にアドミンストレーターと戦い追放されたもう一人の最高司祭だ。大丈夫、味方だよ。俺と勇士を助けてここまで導いてくれた人だ。この世界のことを心から愛し、また憂いている。カーディナル、これがシャーロットの真の姿だったのか。彼女は俺たちを救ってくれた。俺たちのために自分を犠牲にしたんだ。なぜ？That was a bad exposition. Like, just dumps it. 彼女はもう50年も生きておった。その間ずっとわしと語らい、多くの人間たちを見守ってきたのじゃ。お主に張り付いてからでも早2年。それほどの時を共に過ごせば。たとえブラックトライトを持たずとも、たとえその知性の本質が入力と出力データの蓄積に過ぎなくとも、そこに真実の心が宿ることだってあるのじゃ。そう、時として愛すらも貴様には永遠に理解できぬことであろうがな。アドミニストレーター、虚ろなるものよ。来ると思ったわ。その坊やたちをいじめていれば、いつかはカビ臭い穴蔵から出てくると思ってた。それがお前の限界ね、おちびさん。私に対抗するための手駒を仕立てておきながら、それを駒として使い捨てることもできないなんて。まったく、どしがたいわね、人間というものを。しばらく見ぬうちに、貴様こそ随分と人間の真似が上手くなったものじゃな。200年の間ずっと鏡を相手に笑う練習でもしておったのか。あら、そういうおちびさんこそ、そのおかしな喋り方は何のつもりなのかしら。I don't really care about these characters. 私の前に連れてこられた時は、I just care more about the fighting. 心細そうに震えていたね、リセリスちゃん。This is nice.
この場所のアドレスを切り離したな。200年前、あと一息で殺せるというところでお前を取り逃がしたのは確かに私の失点だったわ。あのカビ臭い穴蔵を非連続アドレスに設置したのは私自身だものね。だからね、私はその失敗から学ぶことにしたの。いつかお前を誘い出せたら今度はこっち側に閉じ込めてあげようって。ネズミを狩る猫のいる檻にね。つまり貴様自身もこの場所に完全に囚われたということじゃ。そしてこの状況ではどちらの陣営が猫でどちらがネズミなのかは確定しておらぬと思うが、何せ我々は4人、そして貴様は1人。この若者たちを侮っておるのならそれは大いなる過ちじゃぞ。4人対1人？いいえ、その計算はちょっとだけ間違ってるわね。正しくは4人対300人なのよ。私を加えなくてもね。何？4人対300人？貴様、貴様、なんと、なんという非道な真似を。貴様は統治者じゃろうが、その剣人形に変えた者たちは本来貴様が守るべき民ではないのか。民？民って、人間？人だというのですか、あの怪物が。ご名答、やっと気づいてくれたのね。私は支配者よ。私の意志のままに支配されるべきものが下界に存在していればそれでいいの。たとえその形が人だろうと剣だろうとそれは大した問題じゃないの。貴様。あら、揃って黙り込んじゃってどうしたの。大体これはあくまでプロトタイプなのよね。いやったらしい負荷実験に対抗するための完成形を量産するにはざっと半分くらいは必要かなって感じだわ。半分とは？半分は半分よ。人界に存在する約8万のヒューマンユニットの半分、4万ユニット、それだけあれば足りるんじゃないかしら。ダークテリトリーの進行を退けて向こう側に攻め込むのにね。どう？これで満足したかしら、アリスちゃん。あなたの大事な人界はちゃんと守られるわよ。最高司祭様、もはやあなたに人の言葉は届かない。故に神聖術師として尋ねます。その人形を作っている30本の剣、その所有者は一体どこにいるのです。ソードゴーレムを構成する一本一本の剣が記憶解放によって動いているのであれば、剣とその主の間に強固な絆が必要となる。私とこの金木星の剣、他の騎士たちとその人気、あるいはキリト、ユージオと彼らの剣のように、主は剣を愛し、また愛されなくてはならないはずです。答えは坊やたちの目の前にある。ユージオにはもう分かってるはずよ。ユージは何に気づいたんだ。キリト、あの天井にはめ込まれている水晶、あれはただの飾りじゃないんだ。あれはきっと聖護騎士たちから奪われた記憶のかけらなんだ。な、つまり騎士から奪われた記憶、それ自体も独立した思考力を持っているということにならないか。おのれクイネラ、貴様は、貴様はどこまで人をもてあそぶつもりなのじゃ。あら、さすがと言ってあげるべきかしらね、おちびさん。聞かせてくれるかしら、あなたの回答を。フラクトライトの共通パターン、そういうことじゃろ。シンセサイズの秘技で抜き取った記憶ピースを
新たなライトキューブにロートした精神原型に挿入すれば、それを擬似的な人間ユニットとして扱うことは可能じゃ。しかしその知性は極めて限定され、ほとんど本能的衝動しか持たぬ存在となるじゃろうから、とても武装完全支配術などという高度なコマンドを行使することはできん。つまり天井で輝く水晶は最愛の誰かの記憶を与えられた赤ん坊ということなのか。じゃがその制限にも抜け道はある。それはつまりフラクトライト原型に挿入した記憶ピースとリンクする武器の構成情報が限りなく共通するパターンを持っている場合じゃ。具体的には聖号騎士たちから奪った記憶に刻まれた最愛の人間自身をリソースとして剣を作った、そういうことじゃな。アドミニストレーターよ。 So people? それならあの中には6年前のシンセサイズによって奪われた騎士アリスの記憶も含まれているはずだ。もしそうなら2年前ルーリットの北の洞窟でユージを傷を治療する中で聞いた声の主はアリスの記憶のかけらなのかもしれない。剣の所有者は聖号騎士たちから奪われた愛する誰かの記憶、そして剣はその愛する誰か、例えばエルドリアの母親やディソルバートの妻、そして彼女たちの近しい親族を素材にしているのか。つまり31人の聖号騎士の記憶のかけらの持つ思いが彼らの愛した300人の人間でできたソードゴーレムを動かしているのか。けど赤ん坊レベルの思考力しか持たないはずの記憶のかけらたちは一体いかなる衝動、いかなる感情によって巨大なソードゴーレムを動かしているのか。欲望よ、触りたい、抱きしめたい、自分のものにしたい、そういう醜い欲望がこの剣人形を動かしているの。天井に固定された騎士たちの記憶はすぐそばに愛する者がいることを感じているわ。でも触れない、一つになれない。苦しいほどの飢えと渇きの中で見えるのは敵の姿だけだから、どんなに傷を負っても何度倒れても起き上がって永遠に戦い続けるの。どう、素敵な仕組みでしょ。本当に素晴らしいわ、欲望の力というものは。違う、誰かにもう一度会いたい、手で触れたい、その感情を欲望などという言葉で汚すな。それは純粋なる愛じゃ。人間の持つ最大の力にして最後の奇跡、決して貴様のようなものがもてあそんでよいものではない。同じことよ、愚かなおちびさん。愛は支配、愛は欲望、その実態はフラクトライトから出力される信号に過ぎない。私はただ最大級の強度を持つその信号を効率よく利用しただけよ。お前が用いた手段よりもっとずっとスマートにね。お前にできたのはせいぜい無力な子供を 2,3 人牢絡する程度のこと。でも私は違うわ。私が作った人形には記憶フラグメントも含めれば300ユニット以上もの欲望のエネルギーが満ち溢れている。そして何より重要なのはその事実を知った今、お前には決して人形を破壊できないということよ。なぜなら人形の剣たちは形を変えただけの生きた人間どもなのだから。ああ、そうじゃな。わしに人は殺せぬ。その制約だけは絶対に破れぬ。人ならぬ身の貴様だけを殺すために200年の時を費やして術を練り上げてきたが、どうやら無駄だったようじゃ。なんて愚かな、なん
て滑稽なのかしら。お前ももう知っているはずなのに、この世界の真実の姿を。そこに存在する命なるものが書き換え可能なデータの集合に過ぎないことを。それでもなおそのデータを人間と認識し、殺人禁止の制約に縛られるとは、愚かさもここに極まれりだわね。いや、人だともアンダーワールドに生きる人々は笑い、魂の入れゆえに。じゃが、一つ条件が。あら、この状況で。さっき言うたじゃろ、戦闘を望むなら、その哀れな、それほどの負荷がかかれば、貴様の心。別に、結果の分かっ。でもまあ、その逃がすっていうのは、今後永遠に手を出すななんてことなら、拒否。いや、一度。まあ、私も面白い遊びを後に取っておけるし。いや、神ではなく。ダメだ、これじゃあ俺たちの8年。じゃが、俺たちがやる。だから生きてくれ。私も騎士として。まったく分かった。力を僕に。ユージをキリト。僕はそれなのに、その罪をキリトの言う通り、それだけは。カーディナルさん、ユージを。僕らがここから逃げたら、その悲劇を。システムコール。良いのか、ユージよ。いいんです。そうだ、最高司祭に金属。そうだったのか。それじゃダメだ。だってもし。いいんだ。そんよかろう。キリト、ユージよ。分かった。待ってください。大丈夫だ。しかし、あなたとユージオのようには戦えません。どうした？声が。声？記憶がなくとも。だから、彼女。いいでしょう、彼女の言う通り、共に。リセリス、余計な真似を。術式を模倣しようが、そのような貧相な剣一本で私の殺戮兵器に対抗できるはずもない。つまらない悪あがきをしてくれるわね、ちびっこは。せっかくの楽しい記憶に傷がついちゃうじゃないの。でも、せいぜいプロトタイプを一つ壊すくらいが限界だったってことよね。あんなもの、これから何百何千個と作れるんだもの。あら、まだやる気なの、ボーイ。隙間をつついて私の人形を崩したくらいで、随分と強気じゃない。
長い間自分を責め続けていた。アリスを救えなかったことを悔やみ続けてきた。その開口の半分は本来俺が背負うべきものだったんだ。だから一緒に戦おう。俺たち二人の力でアリスを取り戻すんだ。許さない。ここは私の世界。招かれざる侵入者にそのような振る舞いは断じて許さない。膝をつけ、首を差し出せ。標準せよ。違う。あなたはただの三奪者だ。世界を、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。愛は支配なり。私は全てを愛する。全てを支配する。よもや剣が2本ともに金属ではないとはね。こうなれば仕方ないわ。予定より随分と早いけれど、一足先に行かせてもらうわね。いや、どこにも行かせない。ここで決着をつける。意外な結果だわ。ここに残るリソースをかき集めても追いつかない傷を負うなんてね。もう終わりだ。認めぬ。
私はこの世界の支配者、最高司祭アドミニストレーター。この私に死などありえぬ。絶対に認めるわけには。俺たち本当に倒したんだよな、アドミニストレーターを。うむ、ユージは大丈夫なのか。キリト、僕は大丈夫だよ。ありがとうございますカーディナルさん。カーディナル、俺は、俺がここに来た理由があって。落ち着くのじゃ、お主らが。大丈夫だよ。それに君が。当たり前だろ、これまでも。うん、こうしていると。ええ、世界は僕が思っている以上に。ああ、どんな時でも見上げれば夜空はそこにあって、僕を優しく見守り包んでくれた。なんだかキリトの剣の輝きにもよく似てる気がするな。そうだ、キリトの黒い剣、夜空の剣って名前がいいな。どうだい、キリトとその剣ならできると思うんだ。この小さな世界を夜空のように優しく包むことが。夜空の剣。ああ、いい名前だ。ありがとう、
ユージオ。どうやらユージオには命名の才能があるようですね。キリトと違って。おい、なんで最初から俺に命名の才能がないって決めつけてかかってくるんだよ。ねえ、君たちはずっとこの夜空みたいに僕のそばにいてくれたんだね。たとえ記憶を思い出せなくても、僕の魂には確かにアリスとキリト、二人の思い出が刻まれていた。僕は一人きりなんかじゃなかったんだ。ああ、思い出が消え去ることはないんだ。アリスの記憶と一つになった時にも感じた。アリスもずっと僕を見守ってくれていたってね。ええ、彼女。いえ、もう一人の私はきっとあなたたちを待っていたのです。アリス、不思議ですね。記憶はないはずなのに、こうしているとどこか懐かしい気がします。ああ、俺もだよ。あの星、なんだろう。名前が思い出せないな。一番強く光ってるんだけど。ね、どれだよ。あれではないですか。あれとかあの星じゃわかんないって。俺たちはアドミニストレーターを倒し、世界を守った。ただ最終孵化実験を控えている以上、これから先に何が待ち受けているかわからない。それでも人によって作られたこの世界は確実に変わっていくだろう。人々の魂が悩み迷いながらも輝くことのできる世界へと。キリト、いつまでほうけておるつもりじゃ。お主にはまだやるべきことがあるじゃろ。やるべきこと。こっちじゃ、ついてこい。システムコンソール、一体これは。これは外の世界とつながるための道具だ。外の世界。アドミニストレーターは君のことを向こう側の人間だと言っていた。教えてくれキリト、君は一体何者なんだ。俺はアドミニストレーターの言う通り、この世界の人間じゃない。この世界の外側にある別の世界、リアルワールドという場所からやってきたんだ。それじゃあ記憶がないってのは。ごめん、嘘だ。でもどうして自分がこの世界に連れてこられたのか、それについては俺もわからないんだ。だからリアルワールドとつながるこの道具、システムコンソールを目指してここまでやってきた。ユージを、今まで黙っていてごめん。いいよ、許す。ユージを。君がどこから来たかなんて僕には関係ないんだ。キリトがいなければ僕はルーリットの村を出ることもなく、アリスを助けるためにここまで来ることもできなかった。ありがとうキリト。こちらこそありがとうユージオ。お前がいなかったら俺もここまで来られなかった。話は済んだかの。問題はまだまだ残っている。来たるべき暗黒界との戦争、そして聖号騎士たちの奪われた記憶。ええ、そうですね。
じゃがまずはキリト、お主の問題が先じゃ。エクスターナルオブザーバーコール。菊岡さん、聞こえるか？キリト君、キリト君なのか？何事ですか？もしですが、非常…構わねえよ。それが空から？本当なのです。ジョク…そいつは何て？キリトという名前。キリト、おじさま。ああ、わかりました。あなた、キリトを探していると聞きました。ええ、そうよ。何者ですか？ここはセントラルカセドラルの敷地内です。許可なく侵入することは許されません。私の名前はアスナ。あなたの敵ではないわ。それは私が判断することです。あなたは空から舞い降りたと。一体どこから来たのですか？驚かせてごめんなさい。本当は直接キリト君のところに行きたかったんだけど、あなたがキリト君の居場所を知っているのならお願い、彼に会わせて。キリトは今他人に会えるような状態ではありません。それは知っているわ。あと、私はキリト君にとっての他人じゃありません。あなたよりは親しい間柄よ。それを信じろと。ええ、信じてもらうしかないわ。それでもダメなら力ずくですか？キリトに会うには複数の聖豪騎士を倒し、このセントラルカセドラルの塔内へ進む必要があります。あなた一人でそれを試みるのは無謀だと思いますが。たとえ無謀だとしてもやるわ。キリト君を救うためなら私は何だってする。そのためにこの世界へ来たんだから。この世界へ。まさかあなた、キリトと同じリアルワールドから来た人ですか？リアルワールド？あなた、なぜそのことについて知っているの？倒れる直前、キリトに聞きました。それなら話が早いわ。私を今すぐキリト君のところへ連れて行って。彼が陥っている状況が分かったの。うまくいけば彼を回復させられるわ。分かりました。キリトの元へ案内します。ありがとう。ところであなたの名前は？私はアリス、アリスシンセシスサーティ。アリス、あなたが。どうかしましたか？いえ、何でもないわ。急ぎましょう。ここです。アリス。キリトの様子は？倒れた時と変わらないよ。そちらは？彼女はキリトと同じリアルワールドから来たそうです。彼を回復させることができるかもしれないと。キリト君、ようやく会えた。大丈夫、私が必ず助けるから。もう少しだけ待ってて。
私の知っているキリトはこんなところでおとなしくしている人じゃないわ。君はアリス。久しぶりね、キリト。なぜ君がここに。声に答えが足らないの？どうすればいいかわからないんだ。みんなキリトのことを待っているわ。本当にそうなのかな。俺がいなかったらアリス、君は連れ去られることもなかった。友情に辛い思いをさせることも、もう一人のアリスに苦悩を負わせることも、みんなが求めるキリトは本当に正しい存在なんだろうか。確かにそうかもしれないわね。でもキリトがいたから私は楽しい日々を送れた。友情は強くなれたし、もう一人の私は真実にたどり着いた。あなたのおかげで救われたものもある。正しさなんてどうでもいいの。間違っていても構わない。みんなはただキリトにもう一度会いたいだけ。あなたはどうなの？俺はすべきことじゃなくてしたいことを考えて。そうすればもう一度キリトを取り戻せるはずよ。俺は友情やアリス、アスナに、みんなに会いたい。そして君にももう一度会いたい。ユージオと、もう一人のアリスと、一緒に。それは難しいかもしれないけど。でも、キリトに言われると、叶うんじゃないかって気がしてくるわ。絶対に叶えてみせる。ようやくキリトらしくなってきたわね。アリス、必ず君を迎えに行く。だから、待ってるね。じゃあね、キリト。行ってらっしゃい。ああ、行ってくれ。カーディナル様。キリトよ、感じぬか。何なんです、アドミニストな、
確かに恐ろしいまでの生への執着。しかし、ああそのはずだ。確かにこの手で倒したんだ。じゃが真意が残っている以上、アドミニストレーターはまだこの世に、あやつがどういう状態でどういう意図のもとにあの木を生み出したかまではわからんがな。アリス、もう一度取り戻そう。そのためにはまた最上階に入らないとな。最上階に直接近づくことは可能じゃが、木が邪魔しておるからな。アドミニストレーターの真意をまとった木か。剣や術式がどれくらい通用するか試してみよう。そうじゃな。あのお取り込み中っぽいけど、キリト君ちょっといい？私たちアドミニストレまあ、そうか。説明ならわしの。その間キリトは分かった。私たち3人で共に調査へ向かい、手を尽くしたものの、現時点で木は破壊不可能と判明。しかしユージオが木はギガスシダーと同じものだと気がつき、キリトはそれをカセドラルシダーと名付ける。そしてセントラルカセドラルから修道。Oh man, this is too much story stuff. ただいま戻りました。おう、エルドリエ。と、ジョーちゃん、無事だったか？何よりです。死傷者が出なかったのは奇跡だなと。エルドリエは随分と不満。悪いな。お前らのお前らを認めない騎士も多い。もちろん分かっているさ。そうですね。話が早くてと。まアリスのジョーちゃんと分かり合えたんだ。とはいえ面識のない。おいシェーター、レンリー。シェータシンセシス12。俺はキリト。うん、いやわざわざ。あなた最高シス。え、あそう。彼女はカセドラルの元老院で同じ凍結中。とはいえシェータと他の生後、シェータだけは何とか目覚めさせることが。そうか。それでこっちはレンリシンセシス27です。キリトです。あれ、
どうかしたの？いや、なんでも。え、ちょっとキリト、初対面の人に。だってどう見てもお前に似てる。そんなに似てるかな。ユージオ、洗練されてるとか。それぐらい知ってるよ。しん、もう話の流れ、ごめんなさい、レンリ殿。いえ、僕、こいつも教えたのように凍結されていたんだが、お前とユージオを迎え撃つために戦を…とはいえ、完全…いや、悪い。まあ、それ…はい。それで彼女たちは…アスナと言います。聖護騎士をまとめているベル…え、そいつはよかった。あと…このガキは…随分と不遜な物言いじゃんの、ベルクーリシンセシスは。まさか。あ、正しい認識じゃが。立場とは？ここにいる者以外にはアドミニストレータの使用。ああ、ちょ、ではわしが最高司祭を名乗るべきだ。まあ、そこでじゃ。あんたはそれでいいのか。かまわん、わしにあの女ほどの執着。これでなら早速。カセドラル氏だ。カセドラル氏だってのは。なあ、お、なら聞かせ。破壊が困難となると一体どのように対応すれば。地道ではあるが。カセドラル氏だの調査はもちろんだが、まずは飛竜の剣も含めて。こん、飛竜の剣。ああ、カセドラル氏だ。飛竜に乗った何者かが南帝国。飛竜に乗っていったってことは。いや、聖護騎士は全員揃っている。聖護騎士だけが乗れる飛竜が奪う。そっちは後回しだ。まずは、なあ、もちろん。突如現れた俺たちは聖護騎士と共に、そしてベルクーリン。そいつは本来の任務である暗黒界との。ああ、実戦経験のない近衛兵をその王都に常駐させる騎士も必要。今すぐカセドラルシダーの調査に回せると。わかりました。うむ、カーディナル。うん、今度こそ彼女を取り戻すには。私たちも近ラースからの連絡が何より。そうか、これだけの人数がいれば。騎士長殿。どうした？魔獣が現れました。魔獣が？騎士たちで対応で。いえ、それ発見された魔獣はこれ。攻撃を仕掛ける前に。場所はどこじゃ？王都にほど近い。考えたくはないが。まあ、それなら早速これだ。ああ、頼む。キリト。アリス。キリト、遅いです。もうあと少し遅ければ置いていくところだったよ。ごめんごめん。でも俺は知ってるぜ、ユージオ君もアリス君も俺を置いていったりしないってな。はあ、まったく。ほら、早く行きますよ。ああ、待ってくれ。何です？もう一度約束しようぜ。そうだね、やっぱり僕たちはいつだって3人一緒だよ。ああ、またここから始めるんだ。あ、ほら、アリスも。はい、誓いましょう。よし、それじゃあ改めて、俺たち3人は生まれた時から死ぬ時まで一緒だ。Oh boy, that's a blank. 何があっても離れない。約束だよ、キリト、アリス。Isn't that like a super death flag or something like that?
type. Is this chapter? No, son. You like my katana. Oh boy. All right. Oh shit. Come on. All right, there you go. なるほど。それじゃ。それで。了解。Let me see if I can finish some of these, some of these side quests.
killed a bunch of them already. A lot of bad design here. Like, let's see if we can move to the next one. She's Oh, come on. Fine. We'll take a break. Time for lunch. It's kind of horseshit, honestly. Like, should be able to take them out if the character themselves don't want to. It stops you from completing side quests. So it is kind of annoying. It is really annoying. It's not kind of annoying. It's actually pretty bad. Yeah, we'll wrap it up for now. Yeah, I'll see you guys later. Bye.